はい、こんにちは、親横です。こんにちは、バイシクルサポート系風の山崎です。はい、今回もね、続きの動画を撮っております。埼玉県戸田市にあるバイシクルサポート系風さんで撮影をしております。ちょっと店長さんがね、動画で若干めげそうなんですけど、はい、そうですね、そんなことでめげるなと今カツをいただいて、そうですね、はい、YouTube とはそういうものだとなぜかお説教してるというはい、はい、大丈夫です、はい、よろしくお願いします。お願いします、はい、で、前回ヘルメットの、選び方について動画を撮ったんですが、今回ね、アイウェアの選び方について、何かアドバイスがあれば教えていただきたいなと思っております、はい、アイウェアもなかなか難しいなと思っていて、はい、私も結構アイウェア迷子を続けていて、これかなって決まるとそれを3年ぐらい使い続けるっていう、はいはい、そんな感じなんですけど、なんか難しいです、アイウェア。アイウェア、そうですね、 どこで切り口を、はい、こう見つけるというか、はいはい、するかによって全然選び方とか、うん、その辺も変わってきちゃうと思うんで、はい、そうですね、難しいは難しいですね、うん、それこそまあレンズの質だったりとか、はいはい、まあ、デザインなんてもそうですし、うん、あとは僕なんかもそうなんですけど、はい、眼鏡かけてる方はすごいこう悩みますよね。どう入れるか、はい、OGK 兜のこれを使うかですよね、はい、そうですね、最近はね、そういうシェルというかシールドがついているものっていうのが増えてきたので、はいはい、結構普通にメガネをかけてシールドをかけるっていう方もいらっしゃいますし、はい、あとはやっぱりその見え方とか、かけた感じの軽さ、はい、あとやっぱり暑さ対策じゃないですけど、はいはいはい、で考えるとその度付きのサングラスっていうものなんかをかける方も最近増えてきてます、はい、はい、複雑化しますね、メガネ側の方が。そうですね、メガネまで切り込んじゃうとちょっと大変かなっていうところなので、はいはい、確かに、そこを除外した方が今回は、はい、今回はいいかなと、はいはい、ノーメガネな方向けに、はいはい、私もコンタクトレンズなんですけれども、はい、そっち側で行こうかなと思ってます、はい、まあ、もちろん何でしょうね、ヘルメットほどシビアじゃないのかなと思うので、はい、まあ、お好みでもちろん好きなものを使うのがっていう方も、はい、はい、いてしかりだし、まあ そうですね、それもありだなと思うんですけど、はい、はい、まあ、なんか一時ね、流行るともう みんな同じみたいな。そうですね、あ、なんかありましたよね、はい、連続して同じサングラスみたいな、はいはいはい、グループで集まったら、あれ、みんな同じだねみたいな、みんな同じだね、はい、ありましたね、はい、はい、まあ、そんな中でもヘルメットに合わせるだったりとか、まあ、顔の形に合わせるだったりとかするんですかね、うん、はい、まあ、山崎さんなりにこう、はい、どんなのがいいのかなって聞かれたらどんな感じでそうですね、自転車の場合って、はい、特にやっぱりスピード域が高いので、はい、いわゆるマラソンとか、はい、あと日常使いをするようなサングラスだと、うん、どうしてもやっぱり風を巻き込んでしまいやすいので、はいはいはい、目が痛くなっちゃったり乾きやすかったりとか、うん、それこそコンタクトされてる方だとコンタクト外れちゃったりっていうリスクがあるので、はい、基本的には大きめのレンズ、大きめのレンズ、はいはい、でカーブっていうんですけれども、はい、普通のメガネって比較的まっすぐなんですよ、はいはい、でも、あ、使っていいですかね、あ、いいの、はい、こういう自転車向けスポーツ向けのサングラスっていうのは、はい、カーブって言って、はい、こうちょっと見づらいかな、こうかな、ちょっとこう、そうですね、ですね、顔に沿ったような、はいはい、ちょっとこう、球面というか、はい、ギュッとこうカーブしているものが多いんですけれども、はい、そういうものを選んでいただいた方がいいですね、はいはい、そうすると顔にフィットするので、はい、顔に風が直接こう巻き込まれない、はい、その 目とかそういうところに風が来ないので、はい、眼球自体をやっぱり守ってくれる、はい、保護してくれるっていう要素が大きいですね。なるほど、はい、でアイウェアなんかだと特にメーカーによってはアイプロテクターって言ってるメーカーさんなんかもあって、はい、目を守る、はい、そのデザインとかファッションだけではなくって、はい、その目っていうのは臓器なので、はい、を守るためのそのアイテムですよっていうような位置づけをして作り込んでるメーカーもあるぐらいなので、うん、はい、そういったところも気をつけながら選んでいただくと安全に、はいはい、快適に走っていただけるかなと思います、はい、なるほど、なんか選ぶときに、はい、ありますか、あ、これは合いますねとか、これはあちょっと、はい、あんまり顔の形に合ってないかもなみたいな、なんか指標みたいなものって、はい、一つは、はい、幅ですね、幅、こう、はい、この幅ですね、ここ、はいはいはい、かけていただいたときにどうしてもやっぱりここの締め付けがきついもの、多分かけた時にギュッと押さえつけられるので分かるとは思うんですけど、はいはい、そういうものって長時間かけてるとやっぱり痛くなってきちゃうので、はい、そういうものは避けていただいた方がいいです、うん、はい、それからもう一つは、はい、ノーズの部分ですね、
これ結構日本人、僕もそうなんですけど、悩む人が多いんですが、はい、ここの調整ができないものだったりとか、はい、ここが低いもの、やっぱり欧米人向けで低いものなんかも結構出てるので、そういうものなんかだと鼻にこうサングラスがちゃんと乗っかってない、はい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 、浮いちゃってる方なんかも結構いらっしゃって、はい、そうするとやっぱりさっきのヘルメットの話じゃないですけど、こう動いちゃったりとか、はい、しっかりかけられてないんで、はい、重たく感じたりとかっていうものなんかも存在するので、はいはい、一つはかけた時にきつくないか、ここはきつくないか、はい、あとは鼻の部分がしっかりと乗っかってるかどうか、はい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 、もしくは乗っけられるように調整ができるかどうか、はいはい、っていうので選んでいただけるといいと思います。なるほど、はい、私デメキンタイプなんですよ。こう鼻が低くて、はい、ちょっとお目々がポコッタイプなので、はい、すごい近いやつだと、はい、まつげがバチバチ当たる。あ、はい、ありますね、当たりますよね。そうなんですよ、はい、なので、はい、確かにここがフィットしてちょっとこう高さが調整できないものだと、はい、すごい近いですね、はい、すごい。それも近いとやっぱりなんか物がこうレンズがあるなっていうのを感じちゃうので、はいはいはい、結構疲れやすいは疲れやすい、はい、でも離れると風を巻き込むんですよね。そうですね、確かに。だからその辺はバランスにはなってくるんですけれども、はいはいはい、もう一つはそのかけた時にこうなんだろう、こう下が上が開いちゃうレンズとかサングラスとかもあるんで、はい、それだとやっぱり風巻き込みやすい。そうですよね、うん、前傾してこうやって見てるのにここ開いてたら意味ないですよね、はいはい、結構そういうメーカーさんもあったりするので、そこはちょっと気をつけてちゃんとまっすぐ、はい、まっすぐ平面というか、はい、顔に対してこうならないようなサングラスを選んでいただくのがいいかなと思いますね。はい、山崎さん、はい、ちなみにどこのメーカー使ってるんですか。僕はすみません、その除外しようって言ったの度付きなんですけど。あ、そっか、はいはいはい、RH プラスっていうところの使ってて、はいはいはい、でそこはサングラス自体が柔らかいので、そんなにこの脇のテンションっていうのは感じづらいのと、はいはい、あとノーズに関しても調節ができるので、うんうん、はい、顔のちょうどいい位置にサングラスを持ってこれるっていうメリットがあります。私も使ってました、はい、あ、使ってました。RH プラス、はい、その後ルディプロジェクト使って、はい、そして OGK カブトに行きました。なるほど、はい、なるほど。その3つは割と、はい、顔平ためでもウェルカムな気がします。あ、よかった。平たい顔族でも大丈夫ですね。平たい顔族でも大丈夫です、ね、はい、はい、おすすめメーカーですね、うん、はい、これはカブトのアイウェアですね。チキン、こんな感じですね、はい、あ、そうですね、ちょうどこれだと上側もそんなに開いてないですし、はいはい、どうですか、きつさなんかは。きつさも大丈夫ですね、はい、ここに当たらないので、この辺で当たってってか押さえているので、はい、そんな痛くもないですね、はい、これを基準に選んでもらえればまあ大丈夫かなと思います、はい、あとは最近こういう一眼のタイプが結構流行りというか、つながってる。そうですね、はいはい、メガネサングラスっていうのはこういう一枚レンズでできている一眼というタイプと、こう普通のメガネみたいに左右でそれぞれレンズがあるタイプ、あ、そうですね、二眼と、はい、はいはい、タイプがあるので、この辺はまあ好みにもなるんですけれども、はい、ただ比較的一眼の方がレンズが大きいものが多いので、まあ、なんだろう、トレンドとしてというか、はい、最近の流行りとして結構どのメーカーさんも作ってる、はいはい、形になります。これ今つけてみていいなと思ったのが、はい、これが結構ね、そんな長くないのがいいですね、ここは。そうですね、特に今のヘルメットとかだと、はい、後ろの調整のアジャスターを結構グッと下げて締め込むので、はいはい、そうするとこのサングラスのつるの部分が当たるんですよね。当たるんですよね、はい、そうなんですよ、はい、前ヘルメットと干渉しちゃってどうにもなんなくなってメガネ屋さん持ってって曲げてもらったことがありました、はいはい、これぐらいの長さだったら確かに後ろまでいかなそう、はい、これマスクして全部してるとすごい不審者感が怪しい感じにそうですね、まあ、兜で今合わせてるんで、やっぱりね、同じメーカーさんで合わせると、そうですね、はい、当たらない。ヘルメットとの、そうですね、相性も非常にいいのかなと思いますね、はい、はい、そうですね、多分この辺も考えて作られてるのかなっていう感じですよね、そうですね、隙間がないように。相性はありますよね、ここあると思いますね、はい、コツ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 ってなったりするものもあるんで、嫌ですね、なんか動くってそういうことですよね、はい、どうでしょう、これは大丈夫そうですか。大丈夫そうですね。ちょっどこをチェックしてるんですか。いや、ちょっとここ当たらないかなと思って、はい、あとはね、こう頭の形でしょうがないんですけど、はい、こうヘルメットが少しね、こうずれたりとかっていうのもあるんで、はいはいはい、
お、はい、いいですね。セットみたいになってますね、これとこれ。そうですね、セットみたいになってますね。はい、同じメーカーさんだからっていうのはあるかもしれないですね。確かに、そうですね。はい。はい、あと何かありますか。どうします、なんかレンズの色がとか、あのレンズのなんとかとかいろいろ話し出すと、あ、キリがないですよね。たくさんありますけど、一番何を勧めます、超光ですか、やっぱり。今はそうですね、比較的薄い色からスタートする調光がおすすめですね。はい、薄い色からスタートする、はい、結構皆さんサングラスってイメージとしてはこういう濃い色を、はい、想像されますし選びがちなんですけれども、はい、まあ、これ個人差もあるんですが、はい、基本的に日本人の目って黒目なので、はいはい、光に対しての耐性って強いはずなんですよ、はいはいはい、なのでこのレンズの色自体が薄い方が見た目かけた時の、視界が自然になります、はいはい、でただただ単純にこういう黒いレンズにしてしまうと、人間の目ってすごくよくできてて、こっちが暗くなると自分の目で明るくしようって調節をしちゃうんですよ、はいはいはい、そうすると調節しちゃうんで光がより入りやすくなるんですよね、はいはいはい、だから一つは撮った時にすごく眩しく感じるっていうのと、なるほど、はいはい、こういうふうにフィットしてるレンズだったらまだいいんですけれども、うん、例えばこういうフラットなレンズを使ってると、はい、隙間からやっぱり光紫外線って入ってくるので、はい、目の中に紫外線を取り込みやすくなります。うん、はい、そうするとちょっとやっぱり目のね、はいはい、まあ、全てが悪いってわけじゃないんですけども、はいはい、病気になる可能性とかもあるので、うん、薄いレンズの方がまあおすすめかなとは思います。あとはその凸凹とか日陰に入った時とかに、はい、暗いレンズだとすごく見にくいので、はいはい、それはありますね、はい、確かに。なので明るめのレンズの方が最近はおすすめですね、はい、ミラーなんか使ってても実はこのベースのちょっと見づらいんですけど、はい、ベースの色が薄いもの、はいはいはい、これだと多分本当にライトグレーとかかなり薄い色を使っているので、はいはい、比較的自然な視界、うん、確かに、はい、そうですね、はい、そんなにこう違和感がないというか、はい、暗くもそんなにならないですね、はい、うん、多分こっちつけちゃうと一気に暗くなるので。確かに、はい、じゃあこういうのは逆にどういう時おすすめなんですか。ライトに乗る時とか。ライトに乗る時とか、あとそのデイユースっていうんですかね、はいはい、普段使い、その乗った後にちょっとやっぱりそれでもやっぱりね、目ってそれぞれなので、はいはい、眩しいの気になる方とか、うんうん、やっぱりその嫌な方っていらっしゃるので、はいはい、そういう方なんかはかけて比較的こう紫外線が入らないようにする、眩しくならないようにするっていうようなかけ方がいいのかなと思います。はい、確かになんかこうロングライドをロードバイクでする時とかは、はい、多分少し明るめでそういう状況判断がしやすいアイウェアを多分私も選んで、はい、でこう街乗りだったりとか、はい、その後もかけるかなっていうことを考えると、はい、私結構ね目がね明るいんですよ。あ、なるほどね。割と明るくて、はい、ちょっと年齢的にもそろそろちゃんとかけないとやばいなっていうちょっと緑気味なんで、はい、なので、はい、多分そういう日常使いみたいな、はい、感じで使っていくことになるかな、はい、思いますね。はい、ちょっと使い分けていこうかなと思います。はい、ありがとうございます。はい、なるほど。じゃあフィット感、そして、まあ、最近はちょっと明るめなのが割といいんじゃないかなと、いいんじゃないかな、僕は、はいはい、ちなみに僕赤使ってます。はい、ミラーなしの赤ですね。赤はいいですか。赤はコントラストがはっきりするんで、はい、路面の凸凹とか、はいはい、日陰とかそういう判断はしやすくなります。へ、はい、物がすっきり見えるというかくっきり見えるので、はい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 、じゃあ、まあ、調光が一概にいいわけでもないってことですね。あ、まあ、その時その時にもよりますね、うんうん、それこそずっと日中走ってて、はいはい、でかつトンネルとかそういう暗い場所に入るケースがなければ別に調光である必要性はないので、はいはい、はい、例えばじゃあ逆に一日中朝から晩まで走ってて、はいはい、日暮れまで走っちゃうかもしれないなんていう方は調光をかけておいていただくと、はい、すごくいいのかなとは思いますね。そうですね、はい、日差しに合わせて、そうですね、変わってくれますので、はい、はい、あ、そうです、うん、あとはレースなんかだとやっぱり目線を見られたくないので、うん、はい、ミラーがあって、はいはいはい、だからその辺は濃くてもやっぱりあえてミラーをされたりとか、はいはいはい、まあ、状況にはよるんですけれども、はい、そういう形で使い分けている方もいらっしゃるみたいですね、はい、じゃあもう用途によってもう分からなかったら山崎さんに用途説明して何がいいのかねって聞いた方が早いですね、これは。サングラスは、はい、聞いてもらえればある程度、はいはい、
対応できると思います、はい、はい、聞いてください、はい、よろしくお願いします、はい、お願いします、はい、ではこの投稿いいなと思いましたらぜひグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします、山崎さんへの質問も随時募集中です、よろしくお願いします、はい、ではまたね、バイバイ。